皆さんこんばんは。人間パワースポット、アキラのスピリチュアルトークの時間になりました。いつもご覧いただきありがとうございます。さあ、今日はですね、スピリチュアル的な目覚め、人生の後半で起こるとき、来るサインということでお話ししていきたいと思います。この動画を見ていただくとですね、40代、50代でこのスピリチュアル的な目覚めというのが起こり始める。そしてステージが変わっている人が多いのですが、そういう人がですね、私今起こってるかもっていうことに気づいていただきます。そういうことに興味があれば最後まで見ていただき、チャンネル登録もお願いいたします。さあ、人生のうちでですね、この40代、50代っていうのは、実はですね、この魂の覚醒が起こることが多いわけなんですね。これはどういうことかっていうと、スピリチュアル的なこういう目覚めみたいなのが魂的に起こってきてですね、そしてどんどんステージを変えていくということが起こる、そんな時期でもあるわけなんですね。で、これはもともとですね、魂っていうのはそういうものを持ってるんです。生まれた赤ちゃんっていうのはですね、本当にこのスピリチュアル的な世界から生まれてきてすぐの時の魂っていうのは、反対にですね、このスピリチュアル、すごくスピリチュアルでですね、スピリチュアルなエネルギーとか考えとかそういうものを持ってるわけなんですが、それがですね、どんどんこう、育っていって、周りの人の教えとかですね、それとか社会を見ていると、またそっちの方に興味がいってしまってですね、スピリチュアルのことをどんどん忘れてしまう。そういうことが起こっていくわけなんですね。そうなってくると、どんどんもう、スピリチュアルというよりかは、今、この世でですね、起こっていること、周りにあるもの、人とかにすごく意識が行き始めて、もうすっかりスピリチュアルのことを忘れてしまう。そんな時期ってあると思うんですね。なんですが、これは全員ではないんですけども、傾向的に見るとですね、やっぱり20代の終わりぐらいからですね、やはり普通に皆さん、なんか人生ってどんなもんなんだろう、生きるとはどういうことなんだろうっていうことをすごく考え始める時期になっているわけなんですね。このような時になると、本を読んだりとかですね、誰かに会いに行ったり、講演会を聞いたりとか、そういうことが出てくる人が多いということなんですね。で、こういうことが始まってくるとですね、どんどんいろんなことを経験し始めます。その自分の生きるとはどういうことか、人生ってどういうものかっていうのを考えるようなですね、そういう経験も増えてくるわけなんですね。で、この40代、50代になってくるとですね、多くの人がそのスピリチュアルっていうものなんだ。私の探してたものはここにあるんだ。っていうようなことに気づき始めるわけなんです。そして、スピリチュアルって自分にとっても大切なものなんだなっていうことに気づき始める。多くの人がそういうふうな流れになっていくということ。もちろんそうじゃない。全然気づかない人もいるわけですよ。それはそれでその人の学びであるので、それがいいとか悪いとかではないんですが、この40代から50代っていうのはですね、そういう意味で本格的にスピリチュアル的なものに目覚めていくっていうことな、時期でもあるわけなんですね。はい。で、この魂の目的みたいなものがどんどん40代、50代になってくるとですね、すごく自分が楽しいな、そういうものを知りたいなっていうワクワクするような気持ちにもつながってくるわけです。こういう時にですね、どんどんこのスピリチュアル的な目覚めっていうのが起こって、ステージがどんどん変わっていくということにつながるわけなんですね。で、こういう時にですね、必ずサインっていうのがやってくるんです。今、この人、スピリチュアル的な目覚めのステージが変わってるよっていうことが分かるようなサインが起こるわけなんですね。はい。ということで今日はですね、スピリチュアル的な目覚め。人生の後半で起こるときに来るサインということで3つご紹介していきたいと思います。まず1つ目。1つ目ですね、スピリチュアルにどんどん興味が出てくるということです。はい。これはですね、子供の頃からすごくスピリチュアルを分かっててですね、それをずっと持ち続けてる。宇宙ってこんなもんなんだなと分かってる人たまにいらっしゃいますが、こういう人ではなくてですね、今僕が話したような、子供の頃はそういうものを持ってたんだけど、どんどんそういうものを忘れてですね、この現実社会みたいなものをずっと本物、自分の生きる世界だけだと思ってたんですが、実はスピリチュアルな世界っていうのがあってですね、それはどんなもんなんだ、なんか面白そうじゃんっていう興味が出てくるっていうことですね。で、こういう
スピリチュアルなことにですね、興味を持ち始めるときっていうのは確実にこの人生の中でステージが変わっているときではあるんですが、このスピリチュアルっていうのは皆さんね、最初からうわ、スピリチュアルってこんなもんなんだって全部理解するってことってないと思うんですよ。やっぱり最初の頃はですね、近かった友達が、仲良かった友達が亡くなってしまったり、またはね、親戚やおじいちゃんおばあちゃんが亡くなってですね、そういう生きるってどういうことなんだろう。なんかスピリチュアルっていうものがここにあるような気がするなって気づき始める。そういうことがあると思うんですね。で、そんな感じで始まっていくと思うんですが、これをですね、どんどん、本読んだり、話を聞いたりしていくとですね、スピリチュアルに対する理解っていうのが深まっていきます。そしてですね、もっと知りたいとか、これを使いたいと感じるようになるわけなんです。例えば僕の場合だと、霊気っていうのをですね、ヒーリングをおばあちゃんにやってあげたいと思って学び始めました。でおばあちゃんのためにと思ってたんですけども、それをどんどん使っていくとですね、これを使って多くの人を癒してあげたい。とか、自分の犬がいたらですね、犬が調子悪い時に癒してあげたい。そういうふうに思い始める時期っていうのがあるわけなんですね。これがどんどん目覚めの、ステージであり、そしてこのステージが上がっていってる段階になっているということです。もうこういう時になるとですね、本当にスピリチュアルって面白いな。もっと知りたいの、もっと何かできないかしら。っていう風にどんどん変わる。これが、人生の後半で起こってくるですね、とても大きな、目覚めのステージのサインであるということですね。はい。こんな時はじゃあどうするといいかっていうと、ためらわずにスピリチュアルの自分の興味あるものを生活に取り入れていくということをやられるといいですね。ですから、例えばヒーリングを勉強したりですね、やりたいと思ったらそのヒーリングをとにかく自分に対しても、または自分のペットとか、ね、自然に対してもできますし、誰か友達の調子悪い人にもやってあげる。そういうようなことを実際に取り入れていくということをやるといいっていうことですね。はい。そして二つ目はですね、人生に大きな変化が起こるということです。これはですね、このスピリチュアル的目覚めのステージっていうのにたどり着いてくるとですね、どんどん人生に大きな変化、これなんかこの時変わったなって後で見返すと思うような変化が出てくるっていうことなんですね。そして、しかもこの目覚めのステージっていうのが面白いものでですね、特徴がありまして、この人生のステージというのはね、結構みんな起こったりするものだと思うんですけども、この目覚めのステージの変わるときっていうのは、自分が想像もしなかった、こんなことするなんて思わなかった。私がこっちのことに興味を持ち始めるなんて考えもしなかった。そういうような方向にですね、動き始めたり、またはなんでか知らないけど、周りの人とか、宇宙とかが後押ししてですね、いけみたいな感じでなってしまうということですね。これはまさに自分の魂の目覚めのステージのチャンス、サインだということです。はい。こういう時にですね、僕たちが邪魔をしてしまうものが思ってました。それが今までに自分が持った常識なんですね。やはりこのスピリチュアルを気づく、そういうのに興味を持ち始めるまでにやっぱり時間がかかってるじゃないですか。その時に自分の中で持ってしまった人生ってこういうものだとか、これが自分の生き方なんだっていうものを強く持ってるわけです。それとやっぱり相反したものが出てきたりするわけなんですね。それを、変えていくっていうのは、やはり人間はやっぱり恐れが出てくるわけなんです。いや、そんなことやっていいのかなとか、全く今までと違う方向に行くって怖いなっていうことになってくるわけです。はい。ですから、この自分の常識を乗り越えてですね、やはりこの、スピリチュアルって面白いじゃん。またこういうことすごく今必要だからっていうことをですね、受け入れて自然に流れていくっていうことが、抵抗せずにっていうことがとても大切になってくるということです。で、こういう時のですね、ステージが変わって、そしてなんか知らないけど、とにかくそっちの方に行けて後押しされてる、こういう時にですね、自然に流れていくと楽なんですけども、この抵抗してですね、いや、ちょっと待って、いや、ちょっと待って、まだ準備できたら、心の準備がってやってると、どんどんこれがですね、抵抗することの摩擦が生まれてですね、自分がしんどいことになっていったりするっていうことになるわけなんです。はい。ですから、この抵抗をやめてですね、わかったーみたいな感じで流れていく。そんな緩やかな気持ちを持つといい方向に流れるということですね。はい。そして3つ目は、人生の夢や成功がどんどん変わってくるということです。
これはね、スピリチュアル的な目覚めが進んでくるとですね、どんどん自分の価値観というのが変わってくるわけです。ね、そうすると、例えば今まではとにかく成功というのは金儲けなんだ。もう1億、2億、10億稼いでやるぞっていうような感じになってた人がですね、急に、いや、私お金じゃなかったなって、やっぱりこの人生のクオリティ、ね、質だなっていうようなことに気づいたりする人っていらっしゃいます。そういうことですね。その中にはですね、いろんなことが起こるんだと思います。例えば病気になってしまうとか、仕事をなくしてしまうとか、そういうことになってしまうわけなんですが、そこからですね、じゃあどうしたらいいんだ、私は何をしたらいいんだろうとかっていろいろ考えることで、この魂の目覚めのステージに行くということなんですね。で、そういう時にサインとしてで、どんどんこの人生が大きく変わっていくことになるわけなんです。だから人生の中で、大きな変化が出てくる、急に現れるっていうのは、この目覚めのステージが起こってますよっていうことなので、すごくある意味楽しみで、ワクワクする、そんなものであったりするわけなんですね。はい。この若い時のですね、この金儲けするぞっていうぐらいの人がですね、年を取って久しぶりに会ったらなんかめちゃくちゃ違う人になってた。人生のクオリティとはねって、お金じゃないんだよっていうようなですね、あの人全く違う人になってしまったなって思われる。そのぐらいになることがですね、言われたりすることもあると思うんですが、そういう時っていうのは、自分の中で魂の目覚めのステージが起こってるなって、変わってきてるなっていうことをですね、感じていただければいいのかなと思います。はい。このようにですね、目覚めのステージっていうのが上がっていくとですね、スピリチュアル的にはとても必要なものでありまして、そして興味もあるものもですね、どんどん変わってくる。そういうものをですね、自分で追い求めていく。それを抵抗せずに受け入れてですね、自分で興味あるものをやっていくということをやるといいわけなんですね。だから本を読むとかですね、誰かこの YouTube を見るとか、会いに行くとか、そういうようなことをやって楽しむといいということです。そうすると、どんどんこの目覚めのステージがですね、変わっていくのに対してですね、自分を加速させるような、そんなエネルギーを自然と生んでいくということなので、やってみていただきたいと思います。この番組ではこのようにスピリチュアルとか芸のこと、海外のことなんかもお話ししています。そういうことに興味があれば、ぜひチャンネル登録をしていただき、アキラの部屋のメンバーになってください。はい。そしてこちら、じゃーん！僕の2冊目の本、直感ミラクルです。まさにこれ、僕がですね、目覚めのステージの、スチュワーデスの仕事をやっていたのにですね、急にクビになって、そこからどうしようって這い上がってきて、そして自分の中では、やっぱりスピリチュアルっていうものをやっていかないといけないんだっていうことに気づいてですね、どんどん変化していきました。そのステップですね、自分でこういうふうにやっていくと、この目覚めのステージうまく変わっていきますよというようなことも書いておりますので、興味ある方はぜひお読みいただきたいと思います。それでは今日も皆さんに愛をお届けして終わりたいと思います。よろしいですか？では、みんなの幸せを祈って、ミラクルラブそれではまたお会いしましょう。さよなら。